びラボ。遊びラボは別府駅から徒歩5分のところにあるお子様連れの方々が工作や実験をしたり体を動かす体験を通じて遊びながら学べる体験スペースです。遊びラボには工作スペースと裸足で遊べるスペースがあります。こちらが工作スペースです。ここではお絵かきや実験をしたりかまぼこ板を積み木として遊んだりできます。この積み木を使って子どもたちが大きなツリーを育ててくれています。どこまで大きくなるかな、楽しみ。今みんなが挑戦しているのは野菜で色付けした粘土作りです。わあ、みんな一生懸命作ってますね。手が真っ赤。こちらが裸足で遊べるスペースです。小さなお子様も安心して遊ぶことができますね。他にも遊びラボでは屋外での自然体験や最新技術に触れて学ぶ体験なども行っています。ん？これは何をしているところでしょうか。あ、ドローンサッカーをしているようですね。上手に飛ばせるかな。また子供から大人まで楽しめる卓球体験やレンタルスペースとしての貸し出しなども行っています。わあ、竹細工の職人さんだ。ライブ配信も行っているようですよ。こんな使い方もできるんですね。子供を中心にみんなが安心して遊び学べる場所、それが遊びラボです。別府にお越しの際は皆さんお気軽に遊びラボをご利用くださいね。